カイト、誰よその子たち。俺の友人だ。スピンでいいわ。よろしく。コンフリックスです。よろしくスピン。フリークス。ねえ、もしかして。そう、じいさんの息子だ。マジで？君も？まさか君も？いや、俺は別。名前はキルワゾルディック。ゾルディック。